チッパリドゥダーチッパリデイ、今日はなんていい日だ、太陽だってグッドモーニー、チッパリドゥダーチッパリデイ。イエスイエスイエスのアナナナイランとエタリアホームです。ということで今年の夏はですね、ディズニーに行く予定が立てられてないんですけれども、もう夏終わるし、夏休み終わっちゃうし、私も終わる。毎年ドラマ番組行ってディズニーランドにですね、まあ、ランドし夏休み行ってたんですよ。それこそほのちゃんが誕生日っていうこともあって、 YouTube 始める前かな、まあ、始めた時も少し行ってたと思うんですけれども、始める前はめっちゃ行ってたね。コロナ前だね。コロナ前まではほのちゃんの誕生日にミラコスタに泊まるっていう誕生日プレゼントをもらってたんですよ。でも本当にすごいよね、今考えたら。おばあちゃんからね、おばあちゃんから、おじいちゃんおばあちゃんからほのちゃんへの誕生日プレゼントとしてミラコスタに泊まって、1日目ディズニーランド、ミラコスタ泊まって2日目にシーに行くみたいな誕生日を過ごしてました、うん、というか大学入ってから、あ、そうなんだと思ったんだけど、ディズニーに行く回数多かった昔、ね、めっちゃ多いよ。いや、もう本当に異常なぐらい良かった。私たちですね、ディズニー愛好家として、ノイロン番組のひそさんってディズニー動画好きな方かなり多くって、ディズニーでかなり声かけてもらうことが多いですね。でその時に大体前日準備見ながら昨日準備したんですっていうありがたいお言葉をいただくんですね。なので本日はディズニー前日準備あるあるをインスタの方で募集しまして、めっちゃ共感できるものがいっぱいあったのよ。なので今回はそれを読み上げながら、あるよねっていうのだったりとか、この動画見ながらですね、確かにと思ったらですね、コメント欄に書いてってください。それでは早速紹介していきます。私多分今年まだディズニー行ってない。うん、やばい。私は本気で行きたいのに。あ、いや嘘、行ってるわ。今年高校の友達と行ったわ。そう、あれ去年の夏じゃね、それ。なんで行ってるとこ知らないんだよね。私は一回中学の一面っていうか、まあ友達と行ったね。ちなみに一番最初ですね、これよくある質問なんですけれども、ランド C どっち派ですか？ C。 あ、写真撮りたいから最近はランドだけど、乗り物は C が好きかな。私はランド派です。もう断然ランド派です。好きな乗り物は何ですか？タワーブテラ。私はスペースマウンテンです。タワーブテラ乗れないからね。なんだ、スペースマウンテン以上は乗れない。ランドにある乗り物は全部乗れるんですけど、じゃあスプラッシュマウンテン乗ろうか。あ、乗れる乗れる。そう、スプラッシュできる。マジでマジで。ええ、ホントディズニー行きたい。ランドだったら行きたい。うち写真今撮りたいんだよね、めっちゃ。そう、全然ランド行こうよ。冬がいい。でも確かにちょっと今暑いね。秋がいいかな。じゃあ何もさ、イベントがない時に行きたいかも。いや、イベントない時ない。めっちゃ混んでるもんだって。イベントない時ない。しかも秋はコスプレの方々が多いから混むよ、ハロウィンで。ということでじゃあ早速やっていきます。まず最初、ディズニー音楽聴きながらルンルン、かっこここが大事で準備して最終的に焦る。あるあるですね。のんちゃんあるあるだね。でも私あるあるなんですけど、私普段からディズニーのパーク内の BGM 聴くのが大好きで、それこそこの前のんちゃんレコード買ってなかった？これありますよ、紹介してあげますね。私が買ったレコード、最近になって精神年齢がのんちゃんどんどん幼くなってるんですよ。本当に好きなものとか曲とかは。こちらでございます。最近はのんちゃんの方がディズニー好きだよね。いや、私は本当に意識してなかったの、これは私だけだわと思ってたの。スペースマウンテンとかスプラッシュマウンテンの乗り物の音声、うん、聞くの私好きだったんだけど、うん、今も私だけだから共感なんて得られるものじゃないと思ってたんだけど、大学入って B 音の子が2人いるんだけど、うん、その子と話してる時に、私が今まで自分しかやってないと思ったことを全部やってて、あ、これ共感できるものなんだと思ってアピールようになったっていうの。もともとディズニーに小学校の頃にめっちゃ行ってたじゃん。本当に毎年行ってるぐらい行ってたから、最初の方は本当にスプラッシュマウンテンとかそういうなんか乗り物の動画とか、うんうん、あとはなんていうの、音とかめっちゃ聞くの好きで、それ聞いてたんだけど、やっぱね、どんどんね、年齢を重ねるごとにね、そういうの聞かなくなっていくんだけどね、のんちゃんは年齢を重ねるごとにどんどん聞いていくっていうね、改めて感動するんです。なので本当にわかります、このディズニーの音楽聴きながらルンルンでそれ準備するって。待って、これそう懐かしいよね。これゴーカートもあるし、え、嘘、本当にゴーカートもあるでしょ。これね、古いなんかレコード嬉しいですよ。この今の写真ね、うん、あれをなくなるっていう最後に乗ったんだけど、最後の日うちら行ったもん。あれちょっと怖いんだよね。そう、ディズニーね、どんどん乗り物が変化していって。そうだね。そう、なんかめっちゃ怖いみたいなのがないから、そうそうそう、じゃあ海外のディズニー行きたいな。あ、そうそう、私カリフォルニアのディズニー行きたくって。わかる。観覧車乗りたい。あー、ガタガタのやつね。
次いっぱい歩くから少ない荷物で行こうとしても結局パンパン。マジでそれな。いや私ほんと小学校の時からディズニー行く時ってもうマジでランドセルですかってぐらいパンパンで結局何もつかないんだよ。そう、動画撮ってるからとかじゃなくって、うん、普通にお手拭きとかハンガチティッシュいっぱい持ってったりとか、なんか調べるのよディズニー。私もねこれ動画を見る側の人間だったから、ディズニー持ってってるものなんだろうって言ってそれを全部入れると本当にパンパンになるのね。そうそうなんだよね。すごいよこれね、ミッキーのマジックなんです。次、いつもしないのにヘアパックとか顔のパックする、念入りにいろいろする。それはそうか、ライブ前みたいな気分だよね。そう、本当に年に一度行けるか行けないかみたいな最近になってきちゃってるからさ。やっぱミッキー様様のパークに入らせていただけるということで、やっぱおめかししないとだよね。うん、次、カチューシャつけながら準備する。なぜかのんちゃんだねそれ。本当にそう、私全然メイクする時とか普通にカチューシャ作ったりとかする時期あったし、かヘアバンドめっちゃのんちゃんディズニーを使うからさ、なんかさエブリデイみたいな感じだよね。そうだね、まあ、毎日ディズニー気分でメイクしてます、うん、今この動画のためにつけてるんですけど普段からつけてるとかないです。はい、次、ちょっと寝不足で体調悪い、これめっちゃわかる。え、それこそうちだねこれは。これめっちゃ面白いと思って、私ねもう一個めっちゃいいコメントがあったんよ。うんうん、それ後で出てくるんだけどさ、ちょっと眠そうから体調悪いのめっちゃ分かる。しかもさディズニーってさパークマイクから並びたいからさ、寝不足で体調悪いマジで分かる、ね、で分かる。車で大体寝るんだけど、なんか車じゃねディズニー行く時って寝れないのよ、謎に。そうね、やっぱこれミッキーマジックだよね。そう、ミッキーのマジックにかかってます。次、ボールとか言いながら結局寝る。これは私はないけど、でもあるんだろうなっていうのはすごい共感した。明日ルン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 って思いながらネットサーフィンするじゃんか、結局時間見てみたらやべ3時じゃん。これは私オールできない側から言わせていただきますと、基本的に脳でオールしようと思った時はオールできないんで寝ちゃうんですけど。次、充電ちゃんとしてるか確認、うん、もうこれマジでそう。あとモバジルね。そう、モバジルは絶対持っとき、うん、本当にそう。ディズニーってね待ち時間携帯見るし、あとイヤホン、イヤホンね。あ、友達と行くときは使わないけど、うん、家族と行くときはそんなさ、うん、え、これがこうでこれがこうでみたいな話は別になんかその別に話さないと、うん、だからイヤホンは必要だね家族。マジでディズニー行きたくなってきた。泣くかもこれ。そろそろディズニーほんと年々さ高くなってるしさ、だって今年もう1万になるんでしょ。そうだよ、でなおかつさファストパスないじゃん、2000円払うんでしょ。そう、10万円客とか全然軽くできると思う。軽くできる。次、誰かちょっと不機嫌、これもめっちゃ分かれると思って。なんか多分朝早いし焦るじゃんディズニーってさ、やっぱり、うん、早く行かなきゃとか早く乗らなきゃとかさ、次あそこ行かなきゃみたいなさ、そうするとやっぱ誰か不機嫌になるよね。わかる、これはめっちゃ。これは小さい頃のうちです。最近はさ、なんか家族と行っても、うん、友達と行ってもなんか何時にここ行ってこれ乗ってみたいな、うん、そういうのなかったんだけど、昔まではもう本当に前日にパパに伝えるのね。だいたい行動っていうのはママとのんちゃんは絶叫系がそこまで乗ってないから、そこ2人でショッピングして、うちとパパで絶叫系をめっちゃ乗るみたいなんだけど、昔の動画見てくれたら分かると思うけど、まずここの時間にファストパスを取りに行って、で次これ乗ってっていうのが崩れていくとどんどん私は気になるからって、今日無言の圧をパパに送ります。ファストパスとかもさ、時間によってさ早く行っても結局16時のやつとかさ、そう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 、でも今乗れる同じ時間のやつとかさ、なんかファストパスってその時間がさ混み具合によって全然違うから、 そこで結構予定がガチャガチャしちゃうんだよね。予定ガチャガチャするとその時はすごいね。わかる。次、目覚ましの2分前に起きれるっていう日常では考えられない奇跡を起こす。マジでそう。確かに、これはディズニーに限らないけど、うん、やっぱテンションが上がる日っていうのはこうアラーム前に起きるっていうのは結構あるよね。あ、分かる、うん、足入りのライブとか全然起きてたもん。次、お金どれくらい持ってくか永遠に悩んでる。え、何このマジね、すごい W のわらわらわらか、すごい永遠に迷ってる。わかる。私なんかその友達とディズニー行くっていうのは、私多分手で数えられるぐらいしか友達とは行ってないのよ。私1回しかない。あ、やっぱりそうだよね。そう、あんま友達と行くっていう経験がなかったから、お財布に自分のお金で入れるっていう感覚がなかったのよ、うん、でうちらディズニー行ってたら絶対親が払ってくれる、そうそう、お母さんお父さんが払ってくれるからとか思っちゃって金銭感覚がつかめないから、逆に友達と行く時どれくらい持ってくのが正解なんだろうっていう不安が大きかった。いくら持ってったのんちゃんは。足4万。
3万うち持ってった。やっぱそうだよね。3万から4万ぐらい持ってって、でママに心配だから保険用の1万円を家出る前にいただけるんだけど、で多分4万ぐらいになったの。そうだよ、ね、でも友達は大体1、2万ぐらい持ってってたけど、でもその友達は夜ご飯をガッチリレストランの中で食べるとかそういうタイプじゃなくって、なんかポップコーンとか店で売ってるようなものを食べながらみたいな感じのタイプだったからお金使わなかったけど、でもやっぱ人によってさ、レストランの中入るとかさ、そういうのにもあるよね。だから事前にうちは話し合うか。ああ、やっぱそうだよ。なんかどういうタイプみたいに聞く。それこそ私高校卒業の時に先輩と一緒に行ったんだけど、その時はなんかみんなで荷物取り合って、その前日準備みたいな感じ、何持ってきますかみたいなグループラインで話になって、私これぐらい持ってきますみたいな写真撮ってあげたりとか、あとお金もいくら持ってきますみたいなので、ちゃんとみんなと揃えていったね。まあでも私もその時は4万円って言いようがかった家族と行き過ぎて友達と行った時の楽しさがすごかった。あ、でもほのちゃんのあのグループはめっちゃ良かった。そのなんか超楽しいのよ。食べる系と乗る物系で分かる。そうなの、なんか乗り物がガチで乗れない人が2人いて、で他4人で、でなんかたまに今揃ってちょっとなんか乗れそうなもの乗るみたいな感じだったんだけど、それめっちゃ楽じゃない？超楽なのだよね。めっちゃいいんだけど、そんなこと普通ないもんね。そう、なんかさ普通さ友達と行って絶叫乗れなくてもさ、なんか1人とかだったらさ、いやお前乗れよってなってさ、なんか無理やり乗せて楽しくないってなっちゃうってあると思うんだけど、その友達は2人ともマジでその日はずっと食立ててたみたい。かわいい。それ普通に食食べてんの。でも次うちランド行く時は乗り物よりも食がいいなと思ったから、そっちに入りたいなと思うんだけど、どうせ行ったら乗り物乗るって。何が面白いって、この人 C にまで行って一番大好きであるタワテラを乗らずに帰ってきたんですよ、友達のために。そうなんです。すごいじゃないですか。これ本当すごい。今考えるとすごい。本じゃなくてディズニーシー行った瞬間、もう入った瞬間タワテラ行って3回ぐらい回ってから観光するみたいな人だから、そう普通に考えられないんですよ。でもすごい。スーパーブジアス乗ったし、エイジングスピリッツも乗ったし、インディ・ジョーンズも乗ったのよ。なんか最後トイマに乗って時間余ったらタワテラ行こうみたいな、それからタワテラ行ってから富山に行こうみたいな、それ結構空いてて、30分待ちとかそれぐらいだったんだけど、富山に乗ってて並んで終わったらなんかもう終わってて、まあ、じゃあまた今度乗ろっかってなって、まあはいってなったよね。すごいよそれ本当に、これディズニーマジック、ディズニーマジックです。それ友達マジックじゃん。私と来てたら絶対乗ってるもん。それはのんちゃんも強制乗せるよ。面白いもん絶対乗って。待って、無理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 って言うのか。それ消えた時は乗せよ。次、写真の撮り方インスタで探しがち。はい、手上がりました。アイニャンチューブ見てるんですけど、はい、そうですね、はいはいはい、アイニャンさんの動画見て、私今でも見てるんだけど、アイニャンさんの動画超好きで、まあアイニャンさん自体も好きなんだけどね、アイニャンさん超好きで、それで食べ物全制覇とか乗り物全制覇とか、結構ディズニー、もうディズニーが主のチャンネルじゃないですか。だからそこを見て本当にインスタの撮り方とか見たりする。確かに。あとは私は可愛い女の子見るの好きなので、インスタはその時やってなかったから、ツイッターとかピンタレストとかでなんかディズニーみたいに調べてやってたから。ピンタレストで確かに調べたありだわ。味はその写真とかあんま撮らないタイプだったから、これはね撮った方がいいなと思ったよね。私最近インスタ始めたんで。そうですね、インスタ上げたいから。ランド行き、ランドって結構トゥーンタウンか。トゥモローランドが一番映えると思うんですけど、私的には夜がね、はい、トゥーンタウンがやっぱ。マジで行きたいディズニー、ちょっと2人で行こう。え、いいよ全然、お金ちょうだい。聞きました今。え、全然行こう。食べ物1万円とかやりたいわ。え、やりたい。もうディズニーだったら秒だと思うよ。秒、すぐ飛ばせる。ミッキーにこうやって渡すのも選択肢の一つですから。次、家族にお小遣いねだる。わかる。あのね、うちらっていうか、うちが多分友達と行くってなった時に、のんちゃんかママかパパにやる方法は、お土産代ちょうだい。そう、私お土産代ちょうだいって言われて6000円ぐらい渡したよね。で、うちちゃんとお土産買ってきたわ。だからこれわかるよね、だりがちだよね。次、ディズニーの BGM 聴きながらメイクと支度する。これさっきもあったんですけども、私は本当にそう。これはもう全然ディズニー行かない日でもスプラッシュマウンテンの、その海外の乗り物とか、ピアレレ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 レパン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 パ
楽しみすぎて胃もたれ。わかるわ、これわかる。なんかね、ディズニーってね、楽しみすぎるとちょっと体調悪くなるの。そう、これもディズニーマジック。そう次、シーンに行くのにランド、ランドに行くのにシーンに行きたくなる。マジでわかる。でもなんかうちら一回あったよね、シーンに行くのにランド行きたくなりすぎて、なんかどっか受付かどっか行ったら、その安くランドが行けるみたいので、受付行ったら1日で2パーク行けるみたいな、お金払ったら。そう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 、それ一回やったわ。やったよね。で、あのタワーブテラーを乗れなくなった。ああそうだ、ファストパスでもね、普通にランドもシーンも1日で2パーク楽しめるの超楽しかった、ね、で次の日普通にランドに行くっていう次、ポップコーンマーケットどこにあるか探す。これマジでそう、で最近可愛いのいっぱい出てんじゃん。アパートの中に入ってたの話じゃないよ、これは前日準備の動画なんで。家の中にあるポップコーンマーケット、え、うちにもいっぱいあるのよ。うちにもいっぱいあります。でも個人的には、私は最近は普通にレギュラーポップコーンが入る畳めるタイプのやつを毎回持ってってる。 あれマジでおすすめ。そう、あの普通にジッパーにバラバラってなって。そうそうそう、でもあそこの苦手なところはベリベリってなるので。ああ、そっか、あんた混ぜくてるからね。あのチェックにしてください要望じゃん。次、前髪ガチガチに固める、うん、これね、エブリデイなんですよ、私たちはね。だけれども、最近エブリデイじゃないけど。あ、じゃないんだ、うん、けれどもやっぱりね、その先ほども言いますけど、乗り物に乗るんですよ。となると前髪って必ず崩れるんですね。なので、まあ、そちらにも耐えられるような前髪を毎日頑張って作っております。次、いつも入らないのに朝風呂入る。うちらはないけど、でも分かる、感覚的に朝風呂入りたくなるよね、うん。次、ママだけバタバタしてる。わかるわ。と思って。わかる。誰か一人バタバタしてる。そう、泊まる時とかは、うん、だいたいママがさ、全部ヘアアイロンとかさ、うん、結構いろいろ準備していただけるんですよ。うん、はい、本当に。申し訳ない、本当に。うん、だからそういう時だけママはわかる、バタバタしてるわ。うん。本当申し訳ない。ありがとうママ。ほんまありがとう。次、前の日にめっちゃ計画立てるのに計画通りに行かず、結局何か忘れる。うん。それマジでそう。うちら今はもう計画立てないんですよ。もう行き過ぎて、だいたいルート的に決まってるもんね。そう、決まってる。シイラとほのちゃんとパパがタワテラに向かって、うん、私とママが、朝ごはん。そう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 。で、あのタワテラ乗り終わった後にマーメイドラグーンで合流して、そう、ちょっと遊んで、そっから、まあ、レイジングスピリッツのんちゃんと一緒に乗って、そうそうそう、でインディジョーズは家族みんなで、そうそうそう、しかもシングルライダーで乗って、でそっからあまたタワテラ行ってくるわみたいなの で最終的に夜は一緒にいるみたいな思い出ね。そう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 、うん、ちなみにご飯はシーだとどこが好き？私カレーが好き。うん、夜ご飯の話だこれは。私はニモの近くにあるさ、うん、レストランさんじゃん。あれか、ミッキーとグリーティングできるとこか。そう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 、はいはいはい、私毎回なんか誕生日の時に、確かに、そこは予約してなんか行ってるから。確かに確かに行ったね。ちなみにランドは？ランドはアリス。私昼はアリス。そうだ、アリスのハンバーグが美味しい。夜は毎回和食屋さん。和食屋さんだ、そうだ、あの上に2階に登ってね。そうね、そうね、そうそうそう。次、これ嬉しい、ノエロの動画見てるって。うん、これ本当に嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。本当ね、ノエロの前日準備の動画、もうディズニーの動画よりも前日準備ますっていう方がかなり多くって、それこそ別にディズニーで会わなくても一番最初に見たのがディズニーの前日動画でしたって言ってくださる方も結構多くて、そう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 、なので本当に嬉しいです。ディズニー行きます今度。次、お腹空かせていく。これめっちゃ分かる。朝ごはん基本食べない。そう、朝ごはん食べないで一回乗り物乗ってからのポップコーンとピザみたいな、うん、そう、うちはディズニーの中でご飯をがっつり食べるってなると夜だけだよね、うん、昼とかもママと一緒に回るようになってからは食べるようになったけど、うん、なんかちょこちょこいろんなの食べたいっていう気持ちが多かったから。あ、そうそうそう、あとポップコーンで結構お腹いっぱいになる。そう、ね、確かに。え、ちなみにポップコーンは何が好き？私いいですか？あ、はい、どうぞ。せーの、ブラックペッパーのハニーハント。それはさ、ランドかシーかで言わなきゃ。そうだね、じゃあまずランドから、はい、せーの、プーさんのハニーハント。そう、これはパパがめっちゃハマってて、で、めっちゃ買ってくるのよ。そうそう、並んでる時にね、で、ハマってきたよーみたいな感じでもらえるんだけど。あれ大好き、一番。じゃあシー行こうか、せーの。シー？でもなんかさ、シーもランドも一緒だよね。それシーだっけ？ブラックペッパーはシー、あとトマトバジルみたいなのも美味しかった。そうだ、トマトバジルがある、私最近トマト全然食べれるようになって。トマトバジル美味しい、うん、トマトバジル美味しいなって感じた。確かに。そうです。次いきます。これ私大好きなんだけど、寝不足でスプラッシュマウンテン乗ったら急にしそう笑いすぎてちゃう
寝不足でスプラッシュマウンテン乗ったら気絶してしまう恐れの心配これめっちゃわかるでさ、ディズニー行く日って体調万全じゃないの、どう考えても、うん、その前日にテンション上がってるやつが寝られなくって寝不足で、でその次の日の朝ディズニー行きます、ちょっと朝体調悪いです、この状態でスプラッシュマウンテン乗ったら気絶しちゃうんじゃないかなっていう恐れがあって、私もいつも乗れてなかったんですけど、スプラッシュはいける。スペースマウンテンの方が怖いよ。あ、そうか、うん、まあ確かにね、だってスペースマウンテンはもう早いもう早い、うん、そう、この心配があって私いつも乗れないの、わかる、これマジで面白い。これが最後です。うん、ごめんなさい、ラストのコメントって言えばよかったけど。ということでたくさんのコメントいただいたんですけれども、かなり多かったのが朝早く起きるんだけど結局時間間に合わず、そうディズニーって別にその何時までに入らなきゃいけないっていう規制もないから、まあ、早く入った方がお得っちゃお得だよね、そのチケット1日分払ってるんであればね、だけどまあ別に遅れても全然 OK だからっていうので結局時間間に合わずみたいなコメントがかなり多くって、私たちも結構そうなんだよね結局、これすごい共感できました。ということで本日はディズニー前日準備あるあるでございました。それの方もディズニー動画見たいよと思った人、グッドボタンチャンネル登録お願いします。マジで行こう。また今度ディズニーガチ前日準備の動画見たいよと思った人もグッドボタンチャンネル登録お願いします。それではまた次回の番組でお会いしましょう。キャブライバイちゃん。Loved you from the first time you called me lateLoved you for your wits and your wicked games. Yeah, always on my mind, always in my brain. Yeah, with you the summer came and went in a day, and I've been craving you since the first time that I sat by your side.